という弾力。あのプレッシャーの中であそこまで正確に魔法を繰り出すとは。彼は本当に2課生なの。達也君の手数が減ってきている。近づけばそれだけ防御の方に力を回さなくてはなりませんから。苦しくなるのはここからだな。ここまでの試合では無系統魔法と荷重系統だったのに、今は振動系統を使っている。わずか2時間足らずで起動式の構成を変えてきた。打ち合わせ通り僕も行くよ。おう、あとは任せろ。やむをえん。しまった、加減が。このままでは殺してしまう。今の威力は規定違反だ。俺はなんてことを。肋骨骨折、肝臓血管損傷、出血多量も予測。戦闘力低下、許容レベルを突破。自己修復術式オートスタート。魔法式ロード。コアエイドスデータバックアップよりリード。修復開始。完了。